どうも、オナレス。私はですね、今、グアムに来ております。まあ、それで、前回の動画でですね、お伝えしましたけれども、私の今回の長い長い海外滞在なんですけれども、こちらのグアムからですね、ハワイに向かいまして、そして、日本にですね、帰ることになります。ということで、残りわずか4日となっておりますけれども、引き続きお楽しみいただければと思います。今回はですね、アイランドホッパーと呼ばれるですね、グアムからホノルルまで、ミクロネシア連邦、マーシャル諸島を経由してハワイ・ホノルルに向かうですね、フライトになります。ということで、早速なんですけども、行ってみましょう。どうも、オナです。私はですね、今、グアムに来ておりますということで、ただまあね、グアムはもう去るんですけれども、今日はもう絶好のフライト日和と言いたいところではありますけれども、めっちゃ雨降ってますね。今日は9時20分のフライトになりますんで、今からですね、パッキングの準備をしてですね、空港に向かわないといけないですというので、今日朝ごはん、ヨーグルトとコーヒー、ミスターブラウン、これハワイにも売ってますけど、スタバはね、4ドルぐらいしたんですけど、こっちは 1.2 ドルとか、良心的なミスターブラウン。というので、まあ、ちょっとこれを。スプーンがないな。まあいいや。ということで、まあ、こちらで食べて、飲んで、パッキングして、空港に向かいます。今がチェックアウトします。今日はちょっとこんな感じで、昨日買った、シャツで向かいたいと思います。エコノミークラスではあるんですけれども、まあちょっとたまにはいいかなと、せっかくなんで、まあどうせまたしわくちゃになるんで、今のうち着ておこうと思って、これで向かいます。もうこれ昔からずっと持ってるやつなんですけど、プラスチックのベルトね、フライトの時にはおすすめです。まあ、たまに外せたら言われるんですけども、これあれば探知機も通り抜けれるんで、ならずに。たまになるんですけどね、なんでだろうな、たまになるんですけどね、そう、外したらなくなったりするんですけど、今回の海外滞在にも役立ってます。ということで、タクシーもね、来てるらしいんで、早く行きましょう。 Thank you. Okay, thank you so much.I'm so sorry. Yeah. Let's go. Yep. Where are you going? To airport, please. Yeah. What time is your flight? That's 7? No. 9:20. We have a lot of time. No worries. Yep. You go inside. No problem. Take care. Take care. Okay. Yeah. No worries. It's not the aircraft carrier. British. British? Yeah.British sailor. The US sailor, they left the other day. Yesterday. Was exercise here in the Pacific. Okay. Yeah, US Navy and US British sailor. British Navy. 2 days ago, so hotel is full. Yeah, full. So it's because of British Navy came to. I see. You arrived yesterday?No, three days ago. Oh, 3 days ago. Yeah, so, but no hotel. It's gonna be mall and office. Mall, There's a lot of project pending here in Guam. But if back to normal and start a lot of tourists coming. Very quiet. Yeah. Thank you. ということでね、ただでね、30度。Okay. Thank you. Yes. Here we go. Bye bye. 30度でした。アプリだとね、14ドルとかだったんで、まあでも大きいタクシーだったんでね、そういうとても親切でおしゃべりなおじさんだったんですけれども。普通のタクシーはそれぐらいかなと思います。そもそもタクシーがね、そのアプリでは呼べなかったんで、来てくれただけありがたい。ただそんな距離は遠くないんですけどね、そう、結構メーターもあるの早いですね。というのでチェックインという形で、すごい静かな、フライト飛ぶのかな。それでこっからはもうね、グアムの景色は見えるんですけども、
あいにくの雨。離陸前はちょっとやんでほしいですね。中入りましょう。ハワイにこれから向かうわけですけれども、懸念事項は前回の動画でも、ね、お伝えしたと思うんですけども、2つぐらいありまして、1つは今ハワイ行くのにはですね、いろいろこう陰性証明書か PCR 検査のね、指定の期間で受けるか、それかですね、こうアメリカ国内から行く場合だとワクチンを打ってればね、証明書があれば OK と、それ免除されるというですね、まあ、ルールができたんですけれども、私一応だからワクチンはね、アメリカで打ったんですよね、ロサンゼルス空港で。それでここに入ってあるんですけれども、これで果たして私が行けるかっていうところですね。陰性証明書は必要って言われれば乗れないんで今日。あともう一つは今回、まあ先ほどね、中国とかいろいろミクロネシア連邦の島を乗り継いでいくんですけども、まあそれ別に乗り継げるかってとこですかね、特に PCR 検査とかをしないで、ちょっとそこら辺が気になるところですね。今までで、ね、コロナ前であれば全然行けるとは思うんですけども、中国とかもね、観光できるんですよね、そうなのですけれども、果たしてそれができるかどうかっていうところで、まあ、乗り継ぎなんで大丈夫とは思いますけども、どっかで引っかからないかなみたいなね、なんか僕の認識違いで行けるとは思うけどな。今回ちょっと受けなかったんですね、 PCR 検査っていうのをね。今までなんだかんだ言って受けてたんですけども、そんなね感じあるんですけど、果たしてどうでしょうか。では今からですね、チェックインしたいと思います。でもグアムはあれですね、マスク着用率はハワイよりも高かったというの気がしますね。そうだね、アメリカのどこよりもちょっと慎重なのかなみたいな感じでしたね。ということでフライト情報今から見ましょう。日本語もありますね、まあ全部国内もか、そうだね、アメリカだから。そうだ、サイパン行きと中区、東京、台北、マニラ、いろいろありますね。ということで私はね、9時20分の中区行きに乗ります。この中区ってどこかっていうと、そうミクロネシア連邦の島の一つです。そちらを、まあ、中区とかね、いろいろホッピングして最終的にはホノルルに行くんですよね。今回それに私は乗るというわけでございます。ハワイホノルルとは書いてないですね。1時19分なんで2時間前ですね。まあいい感じだと思います。よし、じゃあ向かいましょう、チェックインカウンター。でここですね、一応人もいらっしゃるんでチェックインもできるかな。ユナイテッド航空ばかりですね。もともとコンチネンタル航空を受け継いでの、ね、ことなので、これがなくなればもうグアムの人も大変だと思うんで、まあ、なくさないとは思いますけども、じゃあ突っ込みましょう、チェックインカウンター。ハロー、アトゥホノルル、やっやっ、Would you choose a window seat? Thank you. Three days? Yep. You got vaccinated? Yes, I have. Yep. And then also, do you have ESTA? Yes, I have. Yep. What hotel you stay in? いや、そうだね。文字がもうあれだね。第一言語は日本語かってぐらいだ。Yep. Okay. Okay. Thank you so much. 普通にチェックインできましたね。何も言われることなく。ワクチン打ったかっていうのは聞かれましたね。ただなんか証明書見せてとか、ハワイセーフティープログラムっていうやつも今回QR コード取得したんですけれども、それも登録したみたいなことも聞かれることはなかったですね。多分でもハワイ行ったら聞かれると思うんで。ハワイってあれダメじゃないみたいな感じに言われたらどうしよう。まあいいや、
その時は時で、うん、無事チェックインできましたということで、グアムからホノルルというですね、まあ、おしゃれな、おしゃれ、まあ、僕は勝手におしゃれって言ってるだけなんですけどもね、おしゃれな路線にですね、うん、向かいます。グアムとハワイ旅行みたいなやられた方っていらっしゃいますかね僕一度ちょっとやってみたいなと思って、ね、今回ちょっとできそうなんで、それが良、うん、かったです。うん、まあでもハワイ行ったらもう前回動画から言っている通り日本に戻りますんで、うん、まあ、そうね、成田便もあるんで昼にそれ乗れよって話ですけど、もうちょっとごめんなさい、いろいろさせてくださいというので、まあ、今回は直行便にはなくていろいろな島をホッピングするんですよね。なんで直行便だとね6時間7時間、まあ、それでも遠いんですけども、かかるんですけども、経由便なんでちょっと遠回りといいますか、泊まって急ちょっとお客さん降ろして乗ってっていうのが作業が含まれるんで12時間ぐらいかかるみたいです。3つの島を巡ることになると思います。3つのミクロネシアの島、ちょっとそれを今のうち見ときましょうか。というね、人がすごいすごい少ない感じでしたね、うん、私は今回のルフライトに関してはこちらになりますね。ハワイ直行便もあるんですけれども、3回乗り継ぎで、ね、行くフライトでございます。お金払えば13万円ぐらい、私は今回ユナイテッド航空のマイルで手配いたしました。というのは13時間でしたね。で、乗り継ぐ空港がグアム、TKK、PNI、MAJ、ホノルルということで、まあ、あんまり聞き慣れない、ね、空港だと思います。ということで TKK、まあ、どこの空港かっていうところですね、見ていこうかと思いますけれども、こちらですね、今グアムにいるんですけども、中区国際空港、中区ってあれですね、ミクロネシア連邦の国ですね。でその後に乗り継いでいくのは、それでここの黄色いところありますけど、ここを、まあ、乗り継いで最終的にはハワイに向かうという感じになります。うん、なのでここら辺に関してはもう、まあ、Google マップではもう全然ね土地が見えないですけど、よくよくクリックするとちっちゃな島々がねたくさんあるんですよね。うん、そこら辺をホッピングして、まあ、ホノルルに向かうというですねフライトになります。うん、まあ、なのでこれも前回も言いましたけれども、鹿児島沖縄とかの離島を巡る JTA の国際バージョンみたいな感じですね。うん、沖永良部島とかね、徳之島とかそんなやつです。はい、まあ、朝ごはんちょっと軽く食べたんですけど、お腹も減ってるのでちょっと行きましょうか。うん、もう今から荷物検査してもらいましょうか。お客さんはそんな多分乗ってないと思います。うん、眠いっすね。では荷物検査を行います。日本語も間違えます。空港はロッテ免税店がありますけれども、閉まってますね。というか店が全くやってないんじゃないかな。ラウンジもやってないんじゃないかな、これは。フライトが飛んでないもんだって。ね、あ、でも人はいないけど、一応店とかやってるな。飢えて死ぬことはなさそうです。ラウンジはここになるのかな。これあれなんか食事とかいろいろあった思い出があるんですけど、確かプライオリティパスでも入りますよね、確か。うん、でもやってないですね、お前。じゃん。というので、本来であれば、JAL もグアム便飛ばしてるんですけど、これは運休中ですね。こちらに書いてましたね、50年の歴史があるということで、ミクロネシアでね、飛んで。ね、うん、すごいね、うん、というのでそこに横にユナイテッドクラブがありますけど、残念ながら臨時休業中ということで、食事が出るか分かんないな、国際線なのか国内線なのか、うん、お腹減るのは嫌だから一応なんか食べとこうかな。12番ゲートから出発なんですね。ちょうど CA さんが機内に入ってますね。まずは中区行きですね。ホノルルとは書いてない。今回はじゃあ1737番ですね。うん、あちらポンポンポンって飛んでハワイに向かうという感じです。
Ah, that's right. Yeah. You have your QR. I have. Okay. Okay. And you, did you upload your COVID test? No, vaccine. Oh, you have a vaccine. Yes. QR コード確認ここでありましたね。はい、来てよかった。It's terminating Honolulu. You stay in Hawaii? Yes. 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 I have a vaccine. Yes. Yeah. Oh, I'm not going to do that. There, see?もうこれで問題ないみたいですね、多分。No problem. We're not boarding yet. Okay. This flight feed the food in the flight? Ah, okay. Thank you. よし、じゃあ待っときましょう。すごいまったりした空港で、フライトですなんかね。いつもホノルとかも全然ね、質問するなんか余裕もないような感じですけど、ここはなんか。ね、みんなまったりしてる感じがしていいですね。まもなくしたら、ね、飛行機の中入れると思います。スマホで確認したらスクリーン度がイエスになりましたね。さっきはノーだったんですけども、ワクチン打ったということで多分これでいけると思います、うん、よかったです。ボーディング始まったかもわかんない。Thank you. Thank you. Thank you.ということで、長い長いグアムからハワイの移動が始まります。ハロー。ハロー。シェブンです。あー、OK。Thank you.ですね。前方の座席ですね。はい。アロハ。アロハ。Going to Hawaii? That's right. Yeah. Scenic route. Yeah. Yeah. Well, welcome aboard. Thank you. あんまり人もいないからか親切ですね。で本当ガラガラじゃないかな。だって残り5人ぐらいしかいなかったですよね。途中でね、乗ってくる人もいると思いますけども、まあ、この船もフライトはもうなくなると週3便とかなんで、確か毎日じゃないんですよね、うん、もしなくなるともう島の人が動けなくなるんで、多分な、ね、人が少ないから運休とか欠航とかそういったことは多分ないとは思いますけども、エコノミーでも、うん、いつも以上に優しいですね。ありがたいのか。ボイング7さんの成田からグアムと一緒の機種ですね。また乗ることになりました。それでここはエコノミープラスの座席なんで、私は別にエコノミープラスじゃなくて普通のエコノミー予約したんですけれども、ちょっと座席は1個分ぐらい広い感じになりますね、うん、なのでスターアライアンスゴールドだからかこちらにしてくれました。一応100ドルとかお金払えばね、ここも座席指定してくれるんですけども、私は別にしなかったんですけど、こっちにしてくれましたね。ありがたい。ブランケットもくれました。飛行機とか移動日はもう長ズボンしてました。寒かったら嫌なんで、結構飛行機の中寒いんで。Are we ready to go? Please put away all carry-on items, including your large electronics like laptop. Okay, just a quick one aboard the island. The first segment, we're flying down to the island of Juba. Flight time once we're going 1 hour and 28 minutes. We're going to go up to 39,000 feet for the first smooth air for you.We appreciate your time to demonstrate safety in this aircraft.
はい、ということで早めの出発ですね。まあ、お客さんがもうほとんどいないんで、多分10人ぐらい、10人以下かな。これだけ少ないと思ってなかったっす。これでまったりあのハワイに向かいます。まずはチューク諸島ですね、こちらに向かうことになります。近いですね。まあ、サイパンもね行きたかったんですけども、今回ちょっと残念ながらサイパンはまだね、あの私は多分行けないと思うんで、条件が満たさず、諦めました。そうですね。それ最終的にはこう帰る予定です。ダイエットコーン。ちょっと揺れますけど。ということで、もうひたすら海ですね。では今からいただきますけれども、コーラリサイクルミー、ノーシュガーノーカロリー。でもね、めちゃめちゃ寒いんで、あのコーヒーももらうことにしました。なんでこんな、やっぱ人が少なかったら、なんか機内も寒くなるのかな。めっちゃ寒い、まあ、とりあえずいただきましょう。お腹減って、まあ、今回フライト4回あるんでね、機内食4回出んのかな、わかんないな。でもとりあえず出てくれてよかった。Thank you.
ベリーベリーホットって言ってました下やけどしないように気をつけないと。というのですごく CA さんも優しいです。いいっすね、これぐ朝はこれぐらいがちょうどいいかもしれないです。持ってきてよかった。結構足が冷えるんですよね。もう一個靴下持ってくればよかった。というので、まああとはもう寝るだけですかね。とりあえず、まあ、中空着くのを待ちましょう。まあ、どんな感じかね、あの島が、まあ、あの降りることはできないんですけれども、ね、見ることはできるんで楽しみです。では朝早く起きたということもありまして一眠りします。フライト時間あっという間でしたね。1時間ちょっとぐらいということで、まもなくした到着です。見えてきましたね。あれが中部。わ、綺麗だな、うん。というので、島が見えてきました。これが中部諸島ですかね。わずかながら。家もありますね。中部国際空港に到着しましたけど、すごく可愛い空港ですね、うん、なんか素朴な感じがしています、うん、あもう人力なんですね大人3人で、うん、押してくっつけるみたいです。ブリッジをここでもなんか見るとお客さんが何人かいらっしゃるんで乗られる人は多そうですね。降りる人はいないかも。アハモはね 3G は入ってるんですけど電波は繋がらないですね、うん、それ で今はあのオフラインでダウンロードしたやつですね。お客さんがあのお二人入ってきましたね、うん、まだ乗られるのかな、ちょっとわかんないですけど、それでこんな感じの島国になってますね。ラグーンなんですね。あのこう海があるけど深くはなあの浅瀬のモルディブみたいな感じですね、うん、ここに書いて中クラグーンって。でいろんな島があって、
ね、ダイバーの人にはもうすごい人気のところみたいですね。ここら辺は聖地とも言われているみたいで、まあ、こんな感じにホテルもあったりとかカフェとかもあったりしますね、うん、健康ランドもあるわで本当にもう島が、ね、点在するって感じで多分船で移動したりするんでしょうね、うん、イルカもいるみたいです、うん、というのでお客さんがどんどん入ってますね、うん、ということでパイロットの方今エンジンチェック中ですね、うん、すごい毎回やるのかな、うん、あどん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 入ってきましたね。というので手を振りながら、ね、機内に入っていくのがちょっと印象的です。皆さんはどこに行かれるんでしょうか。ハワイでしょうか。やっぱり島なんでね、まあ、基本的にはもう入国はできないんですよね多分私みたいな感じは。それであんな感じでもう島には絶対になんかウイルス入れないぞみたいなちょっと雰囲気を抱えますね間どころは、うん、そうですね。スタッフさんもフェイスシールとマスクを両方着用してます。感染症の意識はかなり高そうです。というの本当はねこういうところだけで一泊とかしたいなと思ったんですけど、まあ、ここからちょっと私はもう見るだけですね。ファーストクラス乗ってたお客さん1名降りる方がいらっしゃいますね。あ、ここで結構乗られるんだな。グアムからの出発を乗る人はほとんどいなかったですけど結構いらっしゃいますね。全然いないと思ってた、というのであそこにねなんかめっちゃ人がいるんですよね。だから軍人さんもいるっぽいんだよな。なんかイベントやってんのかな。1丁目ってあたり何だ。それではこちらの中区なんですけれどもニューギニア航空がですねなんと成田空港から直行便を出してたこともあったみたいですね。2018年頃わりかし最近ですね、うん、あったみたい。知らなかった、うん、もしかしたら来られた方いらっしゃるかもしれないですけども、こちらの中区に関しては一時期は日本が統治していたこともあったところでございまして日本人もその当時は住んでたみたいですね。まもなくしたら出発すると思います。出発時間とかメモるの忘れちゃったんでいつなのかな、うん、とりあえずホノルルには、ね、夜2時に着くことは知ってるんですけどもネットが使えないんで全くもう情報がないんで、まあ、聞けばいいんですけどもまもなくしたら出発するでしょう。結構お客さんは後ろの方乗られましたね。飛び立つのかなと思ったら結構待ってますね。もう30分ぐらい、うん、待ってると思うし荷物を積んでるのかな。 CA さんたちもおしゃべりタイムになってますね。あ、今でも閉まりましたね。ということでぼちぼちかな。じゃあ次はポンペイ島だ。次はどんなところでしょうか。なぜかまた止まりましたね。なんでだろうな。飛行機1機しかないんですけどね。これしか。ね、なんか理由があるんですが、なんか言ってたんですけどね。パイロットの方はちょっと分かんなかったです。
violation of a complaint that Carify Mechanic got things situated for us. We'll pick up on the clearance. We'll be out of here shortly. Thanks. 出発しないな。眠くなってきた。さっきも爆睡してたんですけど。次はポンペイ島です。それでは飛び立ちましたけど、めちゃめちゃ綺麗ですね。ここら辺もあのモルディブみたいに、ね、リゾート開発とかあんま多分してないと思うんで、もうしないんですかね、まあ、このままの方がいいかもしれないですね。でもね、モルディブはね、あれはあれですごいですけど、まあ、やりすぎ感はあるんで、まあこれぐらい素朴なところもね、またいいですね。ぜひまた落ち着けば行きたいなっていうふうに思いました。中国、ミクロネシア連邦ね、どんな街か気になりますね。また機内食出るのかな。ワナワーって言ってます。1時間ちょっとですよ。機内食が一番わかりやすいですね。グアムから、まあね、中国、そこからポンペイ、ここですね。もらいました。またコーラでも分かったんですけども、缶なんで、ね、そう、寒くてあんまり飲めないんで、ペットボトルの水。すぐなくなるな、これだと。機内食は出るのかな、でも。結構出るよ。さっきは量少なかったんで、もうまたお腹減ってきた。それではトイレにやってまいりました。いやー、機内寒い。着陸したら暑くなるんですけど、ということでブランケットもう一個もらおうかな。お客さんはまた20人ぐらいかな、乗りました。ただまあまあ、それでもまだまだ、ね、満席とかそういうわけではないですけど、それでも、まあ、それなりに乗ってますね。ということで、また座席に戻ります。はい。あちらも非常に綺麗ですね。まあ、モルディブであれば間違いなくホテルにしてると思いますけど、ここは全然そういったことはないですね。ここではないですけど、もう少し近くではアメリカがですね、まあ、核のね、実験を行ってたりとかしてたんで、してて、まあ、今でもね、そこに近くに住んでた人は戻れないとかあったりしますけれど、いやーね、ここら辺のエリア本当に美しいです。それではまた見えてきましたね。すごいな。でもここら辺は全然家とかないんで、完全無人島ですね。でもあんな綺麗になるのかな、自然で。ペイに到着です。
残念ながらこの間は機内食は出ずにドリンクのサービスだけでしたね。到着いたしました。まあ、ここで降りるお客さんとかもいるのかな。まあ、乗るお客さんいらっしゃるとは思いますけども。どうでしょうかね。とてもこちらのポンペイ空港も綺麗ですね。ポンペイ、ちょっとここ Google マップのオフラインのこの情報しかないんですけれども、いろいろこう島が密集してるみたいですね。ここら辺は。それでここに旧日本軍水力発電所跡みたいなね、そんなところもあったりしますね、それでここにもう空港にホテルがあるんだ。それでなんかこういったなんかよくわかんないですけど PCR レストランマミーズ PCR 検査のことかなのか、なんかホテルなのかな、なんかそんなのもあったりしますね、ということで本当はねまあ、しつこいですけども降りてちょっとブラッと見たりしたいんですけども今回それはなしでということで、まあ、ここもね外から眺めるだけですね。降りるお客さんはいないみたいですね。乗られるのもお客さんはいらっしゃると思いますけれどもどうでしょうかね、ということで、まあ、私は街ですもちろん、お客さんがちょっと乗り込んできそうな感じですかね、CA さんとじゃあセルフィー撮ってますね。 CA さん写真撮ってますけど お客さんが乗り込んできましたねお客さん止めて CA さんとじゃあセルフィー撮ってますけど、ね、なんか日本だとブチ切れられそうですけどお客さんからここら辺はなんかアメリカっぽいと言いますか、ミクロネシアっぽいというかわかんないですけど海外っぽいですね、というのはお客さんが乗り込んでみんなハワイに行くのかな、そっかでもハワイに用事とかあるんだな、で結構いい感じのお客さん乗ってますね。グアムの時は勝手になんか、ね、私なりに心配してたんですけどガラガラやんってね、だんだんこっからお客さんが増えてきましたね。だいたい3割ぐらいまでもうちょっと少ないかも。でも、次がなんだっけマジロ、マジロ、マジロね。マジロね。あ、2時間ぐらいあるんだ。一旦ここで動画をですね区切ろうかと思います。次回はアイランドホッパーの後編となります。残りですがマーシャル諸島ということでまた今まで言ったねミクロネシア連邦とは
まあ、異なる、まあ、国、まあ、それで最終的には、まあ、ハワイ、ホノルルに向かうということでですね、まあ、次回そちらをですね、お届けする予定となっております。海外滞在の動画も残りわずかとなっておりますが、引き続き楽しみにしていただければと思います。ということで、こんな感じで今回の動画を終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。